今日の扉チャンネルの京都トラコです。今回の歌はシャンソンのラ・ボエームです。さすらう人ということですが、ボヘミアンとかヒッピーの思想に近いと思います。作曲はアズナブール。青春時代を懐かしむ歌です。夢を追い続けて生きることは 幸せなことですがとても勇気のいることですそして老年になり貧しかった青春時代を懐かしみながら同じ街を訪ねてみると今はもうすっかり変わってしまったというのです時代は止まってはくれません同じものが残っていることは少ないでしょうねどんな道を選んだとしても 自分の人生生き抜くことしかできません人生は一松の夢私の二十歳の頃も絵ばかり描いていました、えー、精神的にはかなりラ・ボエムだったと思います我が身を振り返りながらラ・ボエム歌いたいと思います モンマルトルのアパルトマンの窓辺に開くリラの花よ愛の部屋であなたはいつも絵を描いていた愛しい人私をモデルに愛し合った あなたと私の二十歳の頃。ラボエム。ラボエム。幸せの夢よ。ラボエム。ラボエム。 根のない草花。貧しかった私たちは虹の訪れ、夢見ていた。仲間たちとカフェの隅で、ボードレールやベルレールの詩を読んでいた。 なだみ溢れたあなたと私の二十歳の頃。ラボエム、ラボエム。心一つで。ラボエム、ラボエム。 夢見るさすらい私の胸や腰の線を書いては消して夜を明かし遅に乗るとコーヒーなど飲んで語り夢を見たの愛の眠りの 愛し合えば感じなかった冬の寒さ.ラボエム,ラボエム,青春の歌よ.ラボエム,ラボエム, 儚く、うるわし。ある日のこと、私たちの、愛の街角、訪ねてみた。リラも枯れて、アパルトマンの影さえなく、歩き慣れた道も消えてた。 若き日々の靴の音は聞こえなかったラボエムラボエム帰らない夢よラボエム ラボエム一末の夢よラ・ボエムでした。 ご視聴ありがとうございました。